ぜならばこれで終わりだからだ。kuyjuy 21厳重な作戦。時々あの日を経験していなかったら終わりはどうなるんだって考えることがある。君は僕を怒らせた。僕は諦めない。簡単には。私に勝てるはずがない。これから全てが変わる。